真実は弱さだから。さあ、罪を告白しろ。お前を裁くのはそれからだ。お前が殺したんだ。組織を裏切って、オーガストを罠にはめて。そんなバカな嘘をつくな。己の罪を思い出せ。大事なこと。居場所。お帰りなさい、千景さん。無事だったね。まあ、とりあえず無事でよかったですね。お帰り。二度目はないか。主演がいなくなるとかなしっすよ。千景さんの役なんすから。よし、出所祝いしよう。お勤めご苦労様す。お疲れ様。まったく人騒がせな。どうして。同じ劇団にいる以上あんたの家族だ。エイプリルは辛いものばかり食べるから、そんな風に性格がねじ曲がって辛口になっちゃったんだね。オーガスト、大切だった、大事な大事な家族だった、俺たちの。千秋楽の舞台の日、オーガストと三人でいた頃のことを思い出した。あの時、ようやく本当の意味で、あいつの死を受け入れることができた気がする。どうか、おせっかいで、人の幸せばかり考える、愛すべき俺たちのオーガストが、安らかな眠りつけますように。